超時空トーナメント2回戦、各エリアで待ち受ける国威の選手たちに勝利し、アイオスの元へとたどり着くことができるか。この戦いを見逃すな。スーパードラゴンボールヒーロー立ち上がれ、サギンが一ヒーロー。思い出してごらん、仲間との冒険、喜びも悔しさもすべて君の物語だろう。未知の敵に挑む、闘志を燃やして歪む時空超えるライバル。 Sorry now STBH2 ユニバースミッション2ビッグバンミッション2ウルトラコミッション。 Are you ready? 新しい時代始めよう。スーパードラゴンボールヒーローズ、気づいた伝説を超えろ少年よ。スーパードラゴンボールヒーローズ、立ち上がれ、サギンが一ヒーロー。悟空 VS 国威のセンス、それぞれの戦いの行方。